心霊研楽隊です。ただいま、関西サイクルスポーツセンターを後にして滝畑ダム周辺にある、おそらく第3トンネルであろうという場所に到着しました。ここで真ん中で停車してクラクション3回で、女の人の声でしたっけ？わかんないです。何かが起こるかもということで、ちょっと実験してみたいと思います。今ワイパー動いたのが結構地味に俺はドキッとしました。進んでみましょう。いや、まだ明るいんで、まだそれほど怖いっていう感じはしないんですけどね。こうでも曲がってて先が見えないというのはちょっと不安を煽るものがありますね。もう出口っすね。壁には落書きがあります。いきます。はい、お願いします。ただいまクラクションを3回鳴らしてエンジンを切って、特に何も変わった現象は起きていません。大丈夫そうですね。それでは、トンネルを抜けようと思います。うわー、真っ暗っすね。それでは撮影